36話、リターン。前回のあらすじ、仕事で帰りが遅くなってしまった葵は、帰り道をつけられて、茜が依頼した、相手によって襲われそうになる。救急車が来て、負傷者を搬送された時に、葵が被害を受けたと思われた。しかし、被害を受けたのは襲ってきた方である。なぜだろう、意外なのであるが、葵は子供の頃から、空手を習っていた。父親が道場長でもあり、心身を鍛えるために、葵も通わされていたのだ。高校生の時は、インターハイで全国大会に出場経験を持つ、強者である。そんな相手に向かっていったので、結果は、火を見るよりも明らかであった。揺れる葵は打ちのめした相手のために救急車を呼んであげたと同時に警察も呼んだ。それぞれが到着するまでの間に葵は襲ってきた相手からいろいろと聞き出そうとした。なぜこんなことをしたのか、指示を出したのは誰なのか、犯人はお金で依頼されても信頼関係は失いたくないと言って拒んでいた。その辺はプロ意識が高いようだ。相手は誠心誠意答えてくれた。包み隠さず全てを正直に。一体犯人に何が起きたのだろうか。もしかして心のクリーニング現象でも起きたのか。もはやどっちが被害者かわからなくなっていた。救急車の到着が後少し遅れていたら危なかったかもしれない。犯人が何か見てはいけないものを見てしまった気持ちになった。陽介、それで葵さんは大丈夫だったんですか。葵、大丈夫です。でもとっても怖かったです。思考回路が停止している表情、ある意味無の境地。一方茜は刑事からの追及をことごとく跳ね返していた。この表情からもわかるように自分がした行動に対して一切の反省もなく、ただ自分の思い通りにならないことへの苛立ちがうかがえる。しかし茜に雇われた犯人はある意味心に大きな傷を残したが、早くこのことから解放されたいのだと思う。洗いざらい全てを告白した。これをきっかけに改心して真っ当な人生を歩んでもらいたいと思った。まだ人生は長いのだから。それによって茜の有罪は確定的になった。続く。
with you. We're made of smaller thoughts, I can tell, and all I'm thinking now is you. I swear it, so if you wanna test me again, I will stop the run for sure. I'll hold your hand so you can see. Cross my heart and please trust me, I'll never let you go.